やビジット？そうなんです。僕たちこんなに仲良しでしょ。だけどご趣味は何ですか？ほら、抱っこでしょ。ひまちゃん、ほら、ひまちゃん、ほら、ひまわりちゃん。さすがミッチー、ひまわりちゃんの心をつかお尻、違うよ、動物だよ。兄貴してるだけじゃないぞ。お腹空いてるじゃない。俺も今まで食べてきたお構いなく。痛かっただけか。赤ちゃんって難しいのね。